はい、こんにちは。今日は体に関する漢字を詳しく勉強していきましょう。では始めます。はい、まずこの漢字。音読みでは木、木。訓読みでは目、目と読みます。目。これは目的、目的。目的。これは目、目。目。これは一日目、一日目。一日目。例文を挙げると、私はコンサートの1日目に行きましたというふうに使います。これは目上、目上。目上。これは目下、目下。目下。はい、次はこの漢字。音読みでこう、こう。訓読みで口、口。または愚痴、愚痴と読みます。これは人口、人口。人口。これは口、口。これは入り口、入り口。このひらがなのりはあってもなくても同じ意味です。つまり入り口と書いてもいいし、入り口と書いても大丈夫です。どちらでも大丈夫です。はい、これは出口、出口。出口。これは東口、東口。東口。はい、次はこの漢字。音読みでじ、じ。訓読みで耳、耳と読みます。耳。これは耳、耳。ここは少し突き出ます。ここですね。少し出ます。これは右耳、右耳。右耳。次はこの漢字。音読みでしゅ。訓読みで手、手と読みます。手。これは運転手、運転手。
天、手、運転手。これは手。これは上手な。上手な。これは下手な。下手な。例文を挙げると、上手な絵、下手な絵というふうに使います。これはお手洗い、お手洗い。このお手洗いという単語は、トイレという単語をより丁寧に表した単語です。例文を挙げると、お手洗いはどこですかというふうに使います。このフレーズはとても丁寧な言い方で、レストランやお店、職場、どこでも使えます。次はこの漢字。音読みで即、訓読みで足、または足りる、または足すと読みます。これは一足、この一足は左右どちらかの靴を指すのではなく、左右一組の靴のことを指します。これは足。これは足りる。足りる。これは足す。これは不足する。不足する。はい、最後の漢字です。音読みで力、訓読みで力と読みます。力。これは体力。体力。例文を挙げると、私は体力がありますとか、私は体力がありませんというふうに使います。はい、これは力。これも例文を挙げると、私は力が強いですとか、私は力が弱いですというふうに使います。
はい、最後まで見てくださりありがとうございました。またね。